いつまでも絶えることなく友達でいようコーナー。いつまでもペンネーム穂村明美かな。え、お前あれだけの大怪我で再生数2桁って割に合わねえだろう。YouTube ものですね。続いてのペンネーム720、お前に貸した裸の美奈子なんだけど。そろそろ返してくんないかなまで読まなくてもいいね。もう自由律的に言うと、お前に貸した裸の美奈子なんだけどっていうだけでもう大丈夫だね。返してくれないかなって言わない方が、返してくんなくてもいいんだけども、みたいな感じも出るもんね。ペンネーム鬼七。野球拳に勝ちたい一心で、ズラをカミングアウトする無鉄砲さ。俺は嫌いじゃない。ペンネーム豚坊主議長。小学生の頃スイミングスクールの帰りになると、お前人のうんこが肛門から出てくるところが見たい見たいって毎回俺にのぐそを強要してきたよな。今高校生になっていろんな知識がついて考えると、お前が怖くて仕方がない。というか、俺が嫌だ嫌だっつってるのに、大丈夫大丈夫ティッシュあるからってセリフで説得してきたじゃん。全然大丈夫じゃないじゃん。ペンネーム昆布つゆ。20年前かな、こち亀の100巻が出た時に、20巻が出てる頃には俺もさすがに働いてるんだろうなーって言ってたよな。すげえグッとくるやつ言っていい？俺すげえグッとくるやつ。ペンネーム伝説のおっぱい将軍。お前友達一人もいないって言ってたけどさ、俺お前のことを唯一の友達だって思ってたんだけどね。やばいやばい、ダメなやついかないけど。ペンネームトマトマン。聞こえた聞こえた、え、わかんない、じゃあ巻き戻して、もう一回ね、もう一回ね。ちょうど体位を変えるとこ、よく聞いてよく聞いて、ここね、今のあのバイクのエンジン音からのガシャンって音ね、あれが俺の半年前のバイク事故の音ってすごくない？入ってたじゃん。これうち近い、しかも俺の事故ったとこ近いと思って、まさかのキーガチャーン、俺のこれ俺の音っていうね。たまにしかやらなくてごめんなさい。青春参加、友情というとは何か思いついた人は送ってください。お待ちしております。いつまでも耐えることなく友、いつも土手に止まってるなーって思ってたんだ、住んでたんだ。いつから。ペンネーム目指し。いつも俺にだけ見せてくれるって言ってるからさ、まあ言いにくかったんだけど、あの杏仁豆腐の早食い、あれ俺全然見たくない。もうバキュームに食うんだろうな。お前だけだぞ、これ見せんのお前だけ、いいかいいかいいか、ズルルルルってずーっとやんだけど、なっていう、それもちょっと苦しそうにやるもんだから、体に負担あんじゃねえぐらい真っ赤になってやってんだよね、きっとね。だから言えなかったんだよね。全然見たくねえ。全然。ペンネームラッパーザキバチョ。なあなあ、
ヤフオクにさ、根本晴美のトレカがものすげえ量出てるけど、あれお前だよな。明らかにお前だなっていうやつのさ、あとさ、根付けの、こう、根本晴美トレカを出すタイミングの悪さね。それとこう、根付けの高さみたいなちょっと嫌だね、見るのね。ペンネーム、ボーダーポロ。お前がいない方のクラスの LINE で言ってたんだけど、そうなってんの今、世の中って。世の中って今そうなってんの？よ、もうよかった。よかった。ああいうのもうもうクラスみたいなやつに済ませちゃっといてよかった。お前のいない方のクラスの LINE で言ってたんだけど、明日の2時間目、体育から数学に変わるよって。しかも結構重要なやつだよね。ペンネーム煮え湯500杯。小説も書きたいし、芝居や映画にも興味があってバンドもやりたいと。で、いつか気の合う仲間たちが集まれるカフェを開いてみたい。なるほど、なるほど。わかった、わかった、わかった。今のお前の職業は、無職ね。そういうことだね。そういうこと。夢追い人って本人は言ってますけど。夢追い人って言っちゃってるんですけども、まあ、しょうがないですよね。それ無職なんですよね。ペンネーム花。それはフリーメンソンのせいじゃない。お前のせいだ。ペンネーム煮え湯500杯。あ、もしもし、お前あの体とかなんともないか。いやいやいや、お前が昨日さ、ペッティングの練習してた木あんじゃん、あれご神木らしいよ。もう俺の中で、ペッティングの練習してた木っていう言葉だけで、もうかなりいけますからね。ペッティングの練習してた木っていう。同じく煮え湯500杯イラスト。なんか大学入ってからのお前って、売れたら女を出し始めてきた女芸人みたいで、ちょっと嫌だな。はい、ということで、まだまだこのコーナーございますので、たくさんご投稿くださいと。いつまでも耐えることなく友達でいようコーナー。ペンネームグドンナグドン。この前言ってたさ、お前のしたツイート全部お気に入りにしてくる気持ち悪いアカウントがあるって話。そうそう、その、モナリザの絵がアイコンのやつ。あれ、俺のお袋だったみたい。ペンネームラムネのビー玉。このうんこ、バーチャルリアリティじゃなかったの？本物ですよ、本物です。ペンネーム釧路ダンディ。 Windows 10にアップグレードされて動かなくなったエロ毛が100本以上あるのは分かったから落ち着けよ。午前4時半だぞ。起きたら行くから。ペンネームなし。なんで突然未来人とかそういう設定が出てくんの？これまでちゃんと嘘彼女の設定はお前なりのリアリティで作ってきたわけだろ。いくらきつくなってきたからってさ、そのぶっ飛び設定は、これまでお前の嘘に付き合ってきた俺への裏切りだぞ。未来人だって。急に未来人だから未来に帰る。俺の彼女さ、未来人だからさ、未来に帰るって言い出したんだよ。雑。ね、今まである程度のことは嘘だって分かっても付き合ってきた俺への冒涜だよ。ペンネームテント戦。西田敏行が笑ってんのかと思ったら、お前の姉ちゃんが泣いてたのか。
ってどう松村くん直で泣いつって泣いてたっていう。ペンネーム自分にそっくりな孫を詰めた煮卵ランチャー。お前さ、ずいぶん前の話だから覚えてるかな。俺が一人暮らし始めた時、一番最初の夜に泊まりに来てくれたろ。で、男二人で深夜まで飲んで、さあ寝ようって言った時に、布団が一枚しかないし、ソファーなんてものは買ってもない。仕方ないから、一枚の布団で、男二人で寝たよな。懐かしいな。そんでさ、電気消してからもしばらく、お互いがしたことがある変態プレイの話してたの覚えてる？俺が、ケツの穴舐めるって聞いた時に、お前しばらく考えて、あ、今はいいって言ったよね。違う違う、あれさ、俺がしたことのある変態プレイの話、お前もするかっていう意味で、あの、怖かったんだ。本当に怖かった。お前もケツの穴舐めたりするのっていう意味だよね。お前ケツの穴舐める？今はいい。怖かったんだ。それから何か言ったらダメになりそうな気がしてさ、ねえ。ペンネーム煮えゆ500杯。ユミちゃん、ユミちゃん、なんでみんなの前世はフランスのお姫様のウバとか、大奥のナンバースリーとかなのに、私だけ奈良県民っていう雑なやつなの？女子同士にもね、女子同士にもそういうのありますからね。たまーにで申し訳ない、いいのたまるとやっております。いつまでも、耐えることなく友達でいようコーナー、ネタ送ってください。お待ちしております。いつまでも耐えることなく友達でいようコーナー。友情を感じさせる文章を送ってもらうコーナーです。ペンネーム、煮えゆ500杯。連絡は取ってないけど、お前の生存はイオンの当初コーナーでちゃんと確認してるからな。何かとね、何かとね、駐車場に、カートを置き捨てていく人がたくさんいるモラルの問題みたいなのを一生懸命もう口うるさいタイプなんでしょうね。ペンネームなし。たとえ佐野ひな子の乳首にジャドクが塗ってあったとしても、俺はしゃぶりに行く。お前もそうだろ。ペンネームラッパーザギバチョウ。お前って昔古瀬エリのおっぱい触れたら死んでもいいって言ってたよな。え、言ってたじゃん。お前絶対言ってたじゃん。言ってないって絶対言ってたじゃん。泣きながら言ったじゃん。古瀬エリのおっぱい触りたいって神様に祈ったじゃん。祈ったじゃん。ペンネームそろそろ旧姓中山。お前の好きな企画ものの AV って絶対シリーズ化されねえな。一回で終わっちゃう。一回で終わっちゃうのね。ペンネームそろそろ旧姓中山。おい、汚すなよ。それはみんなのブラジャーなんだから。すげえ仲いいなぁ。ペンネームラッパーザキバチョウ。お前のパソコンにカって入力すると予測変換で貸してください。カリブト、各地下庫の大陰神って出るんだけど、お前、普段一体何を検索してるんだ。同じくラッパーザキバチョフ。お前普段言葉遣いひどく悪いのに、どうして金玉のことだけお金玉って言うの。ペンネームハピマン。お前のラップって、
陰踏んでねえし、ただ俺の悪口を言ってるだけだよね。急に復活しますんで、いつまでも耐えることなく友達でいようコーナーもご投稿ください。いつまでも耐えることなく友達でいようコーナー。ペンネームそろそろ旧姓中山。お前んちのばあちゃんいつもでけえ声でお経を読んでんな。え？あ、俺が来た時だけ？そういう扱いなの。ペンネーム、ニエウ500杯。お前、やたら最近、ルサンチマンって言葉使うけど、意味、完璧に間違ってっかんな。ルサンチマンって恨みみたいなことだよね。恨み、しかも、自分より恵まれてる人に対する恨みみたいな使い方だよね。ルサンチマン。言われるとあんま俺も、自信持っては言えないね。ペンネーム、二等兵。小学生時代、運動会のフォークダンスの練習の時、絶対女子と手をつなぎたくないとか言い張って、先生を困らせてたお前が、今や、どこの握手会でも出入り禁止になってるとはね。ペンネーム何をやっても中途半端。ごめん、ごめん。いや、あんなに仲良さそうだったからさ、お前もう大学の友達にもスカトの趣味を公言してると思ったんだよ。ほんとごめん、ほんとごめん。ペンネーム、くしろダンディ。死んだ彼女が生き返ったって、それはないわ。そこまでされたら、騙されたふりしてやる義理は、俺にはないからね。ペンネーム、くしろダンディ。お前のパラパラ漫画って主人公っぽいやつが最後必ず首が取れて死ぬから嫌だって。パラパラ。